どの人より多くの娯楽であふれてる。だけどなぜか寂しさであふれてる。一人一つの画面に飲み込まれてく。雑味のないクリアな音で聞く。僕らの幸せってなんだろう。僕らの幸せってなんだろう。僕らの幸せってなんだ。僕はちょっと考える。夕暮れ時キャンプファイヤーの焚き火を見て、みんなで輪になって歌を歌ったよ。歌い始めた誰かの聞いて続けたら、サビのところが高すぎて叫んでた。僕らの幸せってなんだろう。僕らの幸せってなんだろう。僕らの幸せってなんだ。僕はちょっと考える。いつの時代が一番幸せかなんて、そんなことは誰にもわからない。